第28節、20位群馬、そして6位甲府の一戦です。5連戦の4戦目ということになります。群馬が中2日、そして甲府が中3日でのゲームです。まずホームの群馬です。ゴールキーパーは清水です。船津、岡村、川上、小島の4バック、青木、内田、岩上、加藤、田中、大前というメンバーになりました。一方甲府のメンバーです。ゴールキーパーは川田です。小柳、新井、今津、そして荒木、宮崎、山田、武田、太田、ラファエル、泉沢というメンバーになります。前節からこちらは7枚メンバーを変更してきました。セットプレーからの失点というのが甲府は少ないですよね、はい、7-11ですか、はい、ここは大きいですよね。お前のキック、中央ヘッド、ドンピシャリ青木でしたがよく止めました。川田、右サイド、太田、溜めて宮崎、小柳上がってきます。真ん中ラファエル、エリア入ってくる、キープして後ろミドルシュートだ、こぼれて先に触った、太田が入ってきました。これね、あの2人ぐらいですが体で、ね、投げ出してるんですよね、はい、群馬の選手もね、はい、岩上、大前です。前に運ぶ、大前から加藤、戻して岩上です。シュートが来る、一振りも持ってます、はい、今ず届かない、2つスペースに青木、つながればカウンターの形になる、はい、青木入れ替わって真ん中、大前元気が待っている、大前元気、大前元気だ、見事なカウンター、先制ザスパクサツ群馬、うまくね冷静に決めました。ただ川田ボール多分ねこれ出れたと思うんですよね、はい、はい、距離的には多分これ試合感なのかちょっとこう判断ちょっと誤ったような感じもします、ただそのカウンターね、まあ、船津、青木、大前ですか、まあ、短い本数でねゴールまでつなげたのは素晴らしいと思いますね、はい、これ中盤で取られるのはやっぱりこう気をつけたいですよね、はいはい、あ、ノーヒヤッとしました。岡村のバックパス、1回取れなくても、もうねサイドハーフ1回ずれるんですよ今は。泉沢、船津の対応、泉沢かわしてきた、クロスが来る、金園の何よく触った、こぼれて、まだあります。藤田、左足で上げてくる、キーパー清水しっかりキャッチです、はい、今のは完全にこの泉沢ですよね、これ開口で相手カバーも来てるんで中見せかけて縦に来ましたよね、これ完全に勝ちましたよね。時間がありません、甲府、山本が入れる、高いボール、松田クリア、山本、試合終了、勝ちました群馬、1-0、カウンターから大前元気のゴール、この1点を守りきりました。